私の夫イラッとするんです。洗面台は使うたんびにぐっしゃぐしゃ。トイレで漫画を読む人許せないんです。でもそういうことじゃありません。存在にイラッとするんです。だけどこの人との日々は悪くない。優しさの居場所、リビエールマンション。